どうもー、世界数少ない100億人のカラファンの皆さん、おはようございます。ハロー、西です。はい、1月8日の朝でございますです。はいはい、いやもうね、僕たちね、今現状多分過去最大クラスに、負けに負けが続いている日々です。やばいよマジで、はい、やばいよやばいよ、あマジこれやばいよ。出川さん出てきちゃってますねぐらいやばいから今、はい、もう僕もね、今日負けたら、決めました、うん、もう。はい。僕、今日負けたら、救いを求めて、レバノン行きます。レバノン？レバノン行きます。その、はい、心は。その心は。いや、カルロス・ゴーンも逃げたんだよね、レバノンにね。ああ、そう。僕もレバノンに救い求めて逃げます。はい、日本クソだっつって、もうダメです、レバノン行くしかない。はい、はい、じゃあ今日大事な日です。カラコはレバノンに行ってしまうのかどうか、はい、注目していってくださいですね。はい、はい、僕はそれを見届けましょうかね。じゃあはい。はい、はい、じゃあ元気に行ってきます。はい、行ってきます。イエス。どうもー。はい、今日の結果発表していきます。はい、します。はい、今日負けたらね、僕レバノンってことになるんでね。ああ、でしたね。もちろんこれ嘘ついたことないですけど、僕は。はい、はい、大事な一戦でした今日は。そうね、はい、うん、どうだったか、どうだったか、はい、今日はプラスでした。よかった。よかった、レバノン行かないで済みました。危ねえ、逃亡しなくて言うんやったね。よかったですね。ああ、はい、それは安心したよ。はい。、はい、今日はね、寝台、今まで打ってなかった、うん、海の、なんていうんですか、3R、3R ですね、うん、のアマデジタイプを打ちました。はい、これはアマデジタイプとちょいパチタイプがあるんですね。ってことだね、99分の1と49分の1かな。不思議ですね、今までね、ミドルで出てその後アマデジになるっていう流れだったのに。うん、そっか、出てないのか、3R2 ってないですよね。うん、そうだね、この流れはちょっと不思議な感じですね。うーん、そうか、もう、そうか、うん、OK。 そうかがやったら連呼してますけど、うん。はい、今日打ってみてね、いやマジで僕歴代打ってきた海の中でもうトップクラスに使える台だなって思いましたね。うん、はい、まあ、なぜかっていうと、うん、やっぱりカスタムし自分でできるんですよね、あの台。はいはい、カスタム次第で、ね、早く止め打ちできて、うん、まあ、ね、それ大事なんですよ。うん。どうした、キレが悪いぞお前。やっぱりね、余計な演出効率よく回して早めに止めて、少ない振りだった方が無駄玉が削減できますから。そうね、そうよね、そう、うん、それができるし、うん、しかも保留8個まで貯めれるので、はいはい、だからもうね、なんか時短終わりとかすぐ止めちゃう人とかたまにいるんですけど、うん、もう最後まで電柱とへそが閉じるまでね、うん、まあ、へそが閉じるって言わないですけど、ギリギリまで振りをぶっ込んでいくんですよね。はいはい、突っ込んでいけば、ちょっとお得になるじゃないですか。お得になる、お得になるって お得にもなるじゃないですか。確かにね、はい、得するんですよね。そうね、そうね、はい、だからおすすめです。はい、はい、あれだよね、時短の後さ、そのスルーのストックっていうのが、うんうん、残ってるとなんか2、3回っていうか、溜まってる分だけ開くよね。ね、今まですぐ閉じちゃったけど、うん、ちょっと残ってますね。うん、そう。だから1個ぐらいぶち込めるよね、8個マックスの後に。うん、そうですね、うん。はい。結構いいですね。うん、はい。です。はい、ね。おすすめのカスタム聞きますか？おすすめのカスタム、はい、何ですか、何ですか。いやもうこれはもうね、魚群 100% まず、はい、で一発告知も 100%、はい、で全長はあれですね、はい、はい、あと何かありましたっけ、
プレミアム魚群。ああ、プレミアム魚群はどっちでもいいです。うん、なぜなら魚群 100% してるので、あの魚群自体で当たりが決まってるので。うん、あれ見た今日。結構見ましたよって感じ。プレミアム？うん。あ、そう。俺今日見なかった。あ、そうですか。うん、結構見たけど、僕は一切取れてません。もう全然動画気にしてない。いや、大変です。海で動画撮るの大変です、マジで。ずっと回してなきゃいけないで、撮れない。だって急に一発告知来たりさ、リーチ直に魚群来たりとかするから、間に合わない。うん、まあ、無理だ、うん。アクティブモードにしたら間に合うんでしょうけど、それだとちょっとね、勝つためには良くないですよ、アクティブモードは。うん、効率良くないもんな。良くないです。うん、はい。だから、あの初代モードか普通の海モードがおすすめですね。うん、はい、初代モード、初代モードすげえシンプルだな。でも変わんないですよね、絵が汚くなるだけで。なんかちょっと違うんだよね。あの黒潮リーチあるじゃん、普通の海のバージョンって。でも初代モードで黒潮なのかどうかよくわかんないけど、うん、なあの水水面に水滴が落ちたみたいなさ、輪っかのあの、うん、あるじゃない？わかります。チョンポみたいなね。そうそうそう。はい、あれがなんかひたすらこうポワンポワンポワンってなってたりして、うん、まあ昔ながらの演出だなと思って。昔はすごいね、映像で綺麗だなと思ったんですよ。まあ僕もささやその頃は言ってないですけど。まあね。はい、あったね。うん、でなんか、ね、そういうレトロ感が俺は好きだったけど。そうですか。はい、なので、この 3R かなり使える台です。うん。はい。打ってください。打ちましょう。はい。ね、3R2。はい。ね、あとなんだろうね、使えるところって。使えるところ。うん、3R2。あ、あとワープね。まあ、上にあるよね。そう。あれかも。でも昔の台結構ワープ上にあったんですけど、それも復活してて。うん。あの、だからね。なんだろう、ちょっと弱く打っちゃうとワープ入んないですよね、絶対 100% 入んないですよ。チャンスすらないもんね。チャンスすらないんですよね。そう、だからちゃんとね、上目指して打つ、うん、で右を潰してるお店もあるので、うん、右に行かないように、うん、にワープを狙うのがいいですね。まあ、右に殺してないんだったら右に行っちゃってもいいんですけど、うん、だいたい右に殺すお店が多いんで、うん、鎧がね、弱かったりするよね。はい、そこは首見ながらちょっと書いていただければいいですね。はい、トメ打ち方法はちょっと僕まだ正直分かってないので、ね、今日は一応3発打ちやりましたけど、うん、それじゃないような気もするんでね、うん、ちょっとまた別れ次第発信していけたらと思います。はい、はい、うん、そんな感じですね。はい、はい、ということで今日の結果は、はい、プラス3万ちょいだったと思います。はい、はい、最近多いね、3万ちょいとか。うん、ざっくりなってきてるね。ざっくりで、はい、一応出してるんで、ね、出してますから、ね、まあ、はい、まあ、はい、よかったよ、プラスでね。いや、とりあえずな、相当回ったんですよ、問題26ありました。うん、優秀、はい、なんであの首で回るんだろうな、不思議だな。へそそんな開いてた？開いてました、僕の台。あ、そう、僕の台です、相当もうコレコレするぐらいできたよ。あ、そんなに、じっくり見てなかった。歓喜しましたね、いつ前から。開いてる。ちょっと海の釘の中苦手な気するわ。それやっぱ。ちょっと。承知します。はい。ということで、はい、明日も頑張っていきます。はい、頑張ります。はい、じゃあまた。バイバイ。